悪いが一つだけ頼みがある。何かな。簡単に負けるつもりはないが、もし俺が死んだらしばらくでいい。アスナが自殺できないように計らってほしい。おう、よかろう。キリト君、ダメだよ。そんなのないよ。これはデュエルじゃない。単純な殺し合いだ。そうだ。俺はこの男を殺す。もてあそばれてるのか。終わったのか。Den Kampf habe ich anders in Erinnerung. キリト君、アスナ。バカバカバカ。ほんとよかった。キリト君。Gut, ich meine, dass sie hier heult. Entschuldigung. Dass sie hier heult, gibt aber Sinn. ごめんアスナ。でも生きてるよ。よかった。キリト君。生きてる。本当によかった。カヤバ、ヒースクリフは。わからない。でも団長は見当たらないよ。 Ja, was immer da passiert ist, das hat ihn selbst überrascht. そうか。俺はあいつを倒したのか。 Andere würden jetzt sagen, du hättest gecheatet, aber okay. おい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 、やったじゃねえか霧の字。クライン。何ボサッとしてんだ。倒したんだよラスボスを。おめえは勝ったんだよ。 Aua. おお、本当にやったのか。これでクリアなのか。どうなんだ。俺は見た。倒したの。勝っただろこれ。 Ich glaube eher weniger. そうだよ。これで俺たちは解放されるぞ。勝ったんだよ。終わったんだ。そうか。俺はあいつを。キリト君、よかった。アスナ。お二人さん、見つめ合うのはエンディングテーマが流れてからにしてもらえますかね。
Nee, Klein, also ich spiele das Spiel jetzt sicher am Stück durch, bis die Credits kommen, vergiss das. 見せつけんなよなご両人羨ましいなこのあのな、茶化さないでよみんな。いいさ見てろよ俺だってリアルに戻ったら彼女を作って幸せになってやるからな Was? ところでキリト俺たちいつ戻るんだ現実によいつって、それは。ヒースクリフは倒したんだよなそれで終わりじゃねえのかヒースクリフ。いや、茅場明彦は自分を倒せばゲームはクリアされて全プレイヤーが解放されると間違いなく宣言した。 Heißt also, er wurde noch nicht besiegt, sondern ist irgendwie verschwunden. Gelöscht, glaube ich, jetzt eher weniger. Weil wäre vermutlich das gleiche, als wäre er besiegt worden. Ja, vermutlich. 私もそう言ってたの聞いてたよ。けど何も起こらない。何か嫌な感じがするね。じゃあなんで終わらないんだよ本当は元に戻る方法なんてないんじゃねえのかいや、ヒースクリフ。茅場はそんな嘘をつきはしないはずだ。なら、なぜクリアにならない？他に条件があるのか？キリト俺たちはこれからどうすりゃいいんだよ俺にもわからない。確かなのは、このゲームは今も動き続けてるってことだけだ。そんな、私たちはまだ戦わなきゃならないの。Oh ja, viel Spaß mit dem Boss of Level 100. Ich sag nur Film, Ordinal Scale. Viel Spaß. おいおいマジかよキリト先に進む扉が開いたぞ76層へと進む扉。 Also doch, kennen wir das geil, wie will der Boss 75 nehmen? Okay, dann habe ich mich vertan. 進むか Der Dämon der blauen Flamme, echt der auf der 74. Ebene. Okay. キリトゲームが終わらない以上、今は先に進むしかないか。行こう。76層へ。この世界は現実のものではない。ソードアートオンライン SAO. Okay, das erklärt, wieso wir eben noch hier sind. So weit, so gut. Ist eine alternative Realität, hä? Aber warum sind Lifa und Sinon hier? VRMMORPG と呼ばれるそのゲームは、ナーブギアのソフトとして2022年に発売された。Virtual Reality MMORPG. ナーブギアは脳に直接信号を送ることでプレイヤーの五感すべてにアクセスすることができる新世代のゲームハード。それは完全なる仮想空間の実現。自分自身がゲームの世界へ丸ごと入り込むような体験に多くのゲーマーが魅了された。ナーブギアのキラータイトルとして期待されていた SAO は初回ロットがわずか1万本ということもあり即時完売。正式サービス開始とともにゲームの中に飛び込んだプレイヤーたちはこれから始まる冒険に心を躍らせた。しかしそんな気持ちを一転する出来事が起こる。ゲームを開始してほどなくプレイヤーたちはゲームを終了させるログアウトボタンがメニューから消えていることに気づく。 Ja, weil wir eben noch in SAO sind. Logisch, deswegen geht der Logout-Button auch nicht. Oh, scheiße. 不穏な空気が次第に流れ始めた時、およそ1万人のプレイヤーたちの前に突如巨大な赤いローブのアバターが現れた。そのアバターは自身を茅場明彦と名乗り、この世界をコントロールできる唯一の存在であると言っ
アバターが名乗った茅場明彦という男こそこの SAO の開発ディレクターであり、さらにはナーブギアの基礎設計者でもある。茅場はプレイヤーたちに話を続けた。ログアウトのボタンが消えていることは不具合ではなく、このゲーム本来の仕様であるということ。 Ein kleines Schlüsselfeature, was man sich erstmal verdienen muss, oder さら was? にゲーム外部の人間がゲームを停止させたり解除させることもありえないという説明がなされた。つまり全てのプレイヤーはこの SAO という仮想空間から出ることができないということになる。そして茅場からこのゲームの最も重要なルールが告げられる。外部からの強制的なゲーム停止の試み、またはゲーム中にプレイヤーのヒットポイントがゼロになった時、ナーブギアより発せられる高出力マイクロウェーブが脳を焼き、プレイヤーの生命活動を停止させる。無事にゲームから脱出するにはこのゲームをクリアする以外の方法はない。茅場の話に唖然とする者、悲鳴を上げる者、泣き崩れる者、まさにこの SAO というゲームがデスゲームへと変貌した瞬間だった。デスゲームの攻略、命がけとなるこのゲームの攻略は攻略組と呼ばれる戦闘経験に長けたプレイヤーたちが行っている。ゲーム開始時にいたおよそ1万人のプレイヤーはその数を約6000にまで減らし、 SAO の舞台であるアインクラッド、その全部で100層あるフロアのうち第75層までを攻略していた。しかし第75層の攻略で多くの犠牲が出てしまう。攻略を終えた時、失った犠牲者の数に生き残ったみんなが絶望した。ただ一人を除いて。ヒースクリフ、最強クラスのプレイヤーギルド、血冥騎士団のギルドマスターである。 Die Ritter des Blutschwurs. プレイヤー離れした強さを持つその男こそ SAO という世界を作りデスゲームを始めた張本人、茅場明彦だった。正体を明かした茅場はこの場で自分に勝つことができれば全プレイヤーの解放を約束し、決闘を行い敗れた。 Oder er wurde gelöscht. ゲームマスターであり創造主たるヒースクリフ、茅場明彦を打ち破ったのだから、このゲームも終焉を迎えると思われたのだが、未だ目の前に広がる仮想空間の世界、ログアウトされない現状に不安を抱えたまま次なる層、第76層へ進んでいく。2024年11月7日、この仮想現実の世界に閉じ込められてから第76層へと進んだ俺たち攻略組はある異変に気づいた。ここが76層か。75層の階段を登ったらログアウトできるかもなんてちょっと期待したんだけどな。なんだこれ。どうした？なんか俺のアイテムの名前が文字化けしちまってんだよ。どうなってんだこりゃ。 Ach so, deswegen habe ich mir vorhin so gedacht, hey, wieso heißt die Schwerterputz so seltsam? Aber das liegt daran. 俺もそうだ。アイテム名が文字化けしてる。キリト君、おかしくなっているのアイテムの名前だけじゃないよ。なんだこりゃ。俺様が必死こいて鍛え上げたスキルデータが。俺のスキルも何個かロストしてるな。スキルはいくつか消えたりしているけど、レベルの方はなんとか無事みたい。おい、こっちでも問題発生だ。転移結晶の動きが普通じゃなくなってるらしい。エギル、状況を教えてくれ。なんでも下の層に転移できなくなってるみたいだ。これからどうなっちゃうの？
みんな聞いてくれ。このまま待っててもどうやら無駄みたいだ。ゲームシステムが不安定だし仮想にも戻れない。これ以上致命的な不具合が出る前に先に進むべきだと俺は思う。そうだよね。私たちの目的は SAO をクリアして現実に戻ることなんだから。みんなクリアを目指そうよ。おお、そうだ、やれる。一層から始まってここまで来たんだ。やってやろうぜ。俺たち攻略組の目標はこのゲームを攻略することだ。おお、行こう百層に。おお。そして俺たち攻略組は百層攻略の決意を新たにしたんだ。76層で起きたのは悪いことばかりじゃない。思いがけない再会と新たな出会いが待っていた。なんだ、文字化けしたアイテムが光ってる。よし、オブジェクト化してみるか。やっと外に出られました。ゆいゆいちゃん、本当にゆいちゃんなの？パパ、ママ、お久しぶりです。ああ、よかった。二人とも無事だったみたいね。リズ、どうして来ちゃったの？どうして来ちゃったのって、そんな言い方はないでしょ。落ち着いて聞いてね、リズ。実はもうリズは75層以下に戻れないのよ。は？テイ、リンダース。なんだ、驚かさないでよ。ちゃんとゲートは動くじゃない。あれ、ここは。こういうことなの。下の層には戻れないのよ。私のリズベット・モグテンが戻れないのは辛いだろうけど、この76層にもきっといいところはあるはずだぞ。何よ、いいところって。例えば上層なだけあって下にはないレアな金属もたくさんあるだろうしな。それに火事に関係するクエストだって発生するかもしれないじゃないか。確かに最前線だもんね。ドロップアイテムも最初アイテムも仮想とは段違いか。ありがとうアスナ、キリト。早速リズベット・ブグ店2号店となる場所を探しに行ってくるわ。あ、お前ひょっとしてピナか？ピナ、勝手に先行っちゃ。お、キリトさんってシリカまで？お久しぶりですキリトさん。どうして？噂で聞いたんです。最前線で何か事件が起きたらしいって。最前線にはキリトさんがいますから。だから私、いても立ってもいられなくなって、それで。でもお元気そうで安心しました。私、キリトさんのお手伝いします。ご迷惑をおかけしちゃうかもですけど、でも精一杯頑張りますから。あそこ。お兄ちゃん。お兄ちゃん？やっと信じてくれた？今はリーファだよ。私のアバターネーム。そういうわけだから、私も今日からこのゲームのプレイヤーだよ。よろしくね。リーファちゃん、よろしく。
それじゃあ町に戻ろうか。 Einfach so. Nicht fragen, wer es kommt und so, wie sich in einen SAO-Server einhacken konnte, wo es eigentlich ILO spielt. Nö, ist wohl kein Problem. キリト君、あれ。間に合え。私ここに来た前後のこと全然覚えてなくて、空から落ちてきたなんて言われても「はいそうですか」って納得なんてできるわけがない。右手をこう。何これ。シノ。多分それが名前みたい。 Okay, es wird immer verrückter. こうして心強い仲間が加わり、76層の攻略を始めようとした矢先に、俺はホローエリアに迷い込んでしまったんだ。